しました。今準備をされていますでしょうか。高橋、あ、よろしいようです。ありがとうございます。では高橋真由美応援のために山本太郎代表が駆けつけましたので、マイクを準備をするようですね。高橋真由美です。今駅から降りてきた皆様、どうかこの後山本太郎では新選組代表が高橋真由美応援のために駆けつけております。どうかお立ち寄りくださいますようお願い申し上げます。ついでにですね、期日前投票アリオ西新井でできます。アリオ西新井です。この後すぐそこら辺にありますので、どうか1枚目の投票用紙には高橋真由美、ひらがな3文字の真由美で大丈夫です。お書きくださいますようお願い申し上げます。高橋真由美です。山本太郎代表準備 OK のようです。ではマイクを変わりたいと思います。お待たせいたしました。大きな音で失礼いたします。ただいまマイクを握っております。私が令和新選組、そんな名前聞いたこともないって方いらっしゃるかもしれません。国政政党なんですよ。8人の国会議員が所属しています。令和新選組で代表を務めている山本太郎が西新井にお邪魔をいたしております。山本太郎、足立区に何しに来やがった、そう思われる方もいらっしゃるかもしれません。私の隣に立っている者、上上がってもらっていいですか。どうか顔と名前を覚えていただきたい。そしてあなたに票を入れていただきたいんです。高橋真由美、高橋真由美と申します。私たち令和新選組のここ足立区の候補者です。どうか高橋真由美にあなたの力をぜひ貸していただきたい。今議会の中で、足立区の議会の中で、あなたが直接頼れる議員っていますか。おそらく多くの方々にとって区議会、まあ、国会はもちろんですけど、区議会も非常に距離がある、なかなか馴染みのない場所だと思うんです。あなたがもしも困ったとき、あなたの知り合いが、大切な人が、何があったときに、まず何があったか聞いてくれる、そして何ができるかをすぐに考えてくれる、行政にすぐつなげてくれる、そういうあなたの頼れる存在を今回の選挙でぜひ作っていただきたいんです。令和新選組の高橋真由美、どうかあなたのお力を貸してください。改めまして、令和新選組代表山本太郎と申します。皆さんテレビ見てて、政治なんて信用できるもんじゃないでしょ。おそらく多くの方々が政治なんてもうどうでもいい、そう思っちゃってるんですね。例えば国政選挙、国の選挙の時には参議院衆議院、これ投票率6割いかないんですね。5割ちょっと、つまりは4割以上の人たちが票を捨ててます。一方で地方の選挙、小さな議会の選挙となると6割ぐらいの人たちまで票を捨てちゃうんですよ。これ非常にもったいない。あなたがこの国のオーナーとして、あなたがこの足立区のオーナーとして、その中で何が行われているかってことを、あなたの力を行使できる場所なんですね。ぜひその先頭に私たちの候補者高橋真由美に託していただきたい、お力を貸していただきたいと思います。私山本太郎は参議院議員をやっております。参議院の中にいて分かることは何か、残念ながらあなたの予想通り、今の政治は皆さんのことなんて全く見てません。逆に言ったら、次自分が選挙の時に勝てるように、毎日一生懸命仕事をしているのが現在の政治なんです。票をもらいたい、金をもらいたい、そういうことを、自分の政治家の使える時間のほとんどをそこに使ってしまう。ちょっと待ってください、国会議員とか地方議員って、その機会をまるで職案のように使っちゃってるんですよ。これまずいですよね。例えばですけど、国会はこの国に生きる人々が尊厳を失わないように安定して暮らせるようなことをしっかりと提案し実行しなきゃいけない。そして足立区の区議会議員も一緒、足立区でお住まいのあなたの生活が安定するように、不安定なところにはしっかり底上げをしていきながら、社会がしっかり回っていくようにやっていかなきゃならないけれども、それを実行できている人たち、逆に言えば一握りかもしれません。特に国会にいたらよくわかる、自分たちの得にならないこと、金にならないこと、票にならないことはほぼされないんですよ。この国で見たら、この30年の間に広がったものは何かっつったら貧困なんです。子供の7人に1人が貧困ですよ。
それで先進国名乗ってるんです。それだけじゃない、毎年自分で命を絶つ人たち2万人くだらないんですよ。戦争も起こってませんよ。この国で戦争も起こっていないのに毎年自分で命を絶つ人たちが2万人を超えちゃう。そして10代から30代まで死ぬ原因の1位が自死ですよ。子供から大人まで絶望を感じちゃうような社会作っちゃったんです。その原因はどこにあるか。政治です。何でも政治のせいにしやがるな、そういう方いらっしゃると思います。でも違うんですよ。あなたがこの国で生きていく上でそのルールの外には出れないように作られてます。そのルールを作ってるのが国会。あなたの首を絞められるようなルールも次々に作られてしまっている。そしてこの足立区、この足立区のルールを決めているのも区議会です。国だから地方だからそのような線引きは実はないんですよ。あなたの一番の足元であなたの生活を守れるようなそんな政治家を一人でも多く増やすしかありません。30年、日本という国は30年不況が続いてます。先進国で日本だけなんですよ。30年不況が続く国は先進国で日本だけなんですよ。30年賃金が下がり続ける国は。原因はどこにあるか。政治以外ありません。一握りの人たちを利益を増大させるために多くの人々から搾取し続ける、そんなことが続けられた。消費税を上げるのは法人税を下げるため。あなたの社会保障とか社会、あなたの老後とか社会保障には関係のない、ほぼほぼ関係のない話。金を持ってるとこから取らず、金を持ってない者たちから絞り取る、そんなこと30年続けたら国壊れますよ。不安定な働き方を最大化して得するのは誰？資本家側です。一部の者たち、たくさんの票をくれて、たくさんの金をくれる、そういう人たちに忖度し続けた結果、国は壊れた。先ほど言った通り、子供の7人貧困、7人に1人貧困。それだけじゃない、毎年命を絶つ人、後を絶たず。こんな地獄が極まるような社会を作ったのが政治であるならば、それを変えられるのも政治。それを変えられる力を持っているのは、この国のオーナー、あなた。足立区のオーナーは、足立区にお住まいのあなた。チャンスがあります。この足立区を変えるために、この足立区を守るために、あなたの力が必要です。そこに、私たちの代表、高橋真由美、足立区で活動している高橋真由美にどうかお力を貸していただきたいんです。高橋真由美はね、困っている人たち、これほっとけないタイプなんです。いやいや、自分は困ってないから関係ないよ、そう思わないでいただきたい。今の社会は一寸先闇です。どうなるかなんて誰もわからない。今金儲けできててもこの先はわかりませんよ。だって国全体が不況にどんどん追いやられている状態ですから。それを考えるなら、あなたに万が一そんなことがあった時にもしっかりとあなたの町の行政が支えてくれる、そういう足立区をどうか高橋真由美に強化をさせていただきたい、そう思うんです。高橋真由美は政治家を目指す前から子ども食堂などさまざまなことに関わってきました。とにかくほっとけないんですよ。だってよその子も自分の子みたいなもんじゃないですか。何よりも子どもこそがこの国の未来でしょ。もちろん高齢者もこの国の未来ですよ。でもこの国では非常に粗末に扱われている子どもも高齢者も。ここに対しておかしいものをおかしいって言っておく、言っていくのが政治じゃないですか。でもそうはなってない。今でさえ30年の不景気の中にコロナがやってきて、そこに加えて物価高まで入ってる。なのに電気代上げるんですって、おかしくない？電気代値下げするように国がお金出しますって言ってるのに、それ値上げされちゃったら皆さんまだ余分に払わなきゃいけないですよ。国がくれるお金、電気代の補助してもらってもまだ払う方が多くなっちゃうんです。全然効果的じゃない、やってるふりだけ。これじゃどうにもなんない。30年不況が続いた国で一番にやらなきゃいけないことは、皆さんの生活の底上げ、みんなの生活の底上げをしていくことによって社会にお金が回る。社会にお金を回さなきゃ当然需要が増えていかない、物が売れない、そして供給力も大きくならない。これ基本の木なんですよ。
国でやれることはあるが国は一向にやらない。私たち令和新選組はここを改めていくために旗揚げをされましたけれども、国がとんちんかんなことばっかりやっている、だから諦めてしまうのではなくて、まずはあなたの地元をしっかりと守っていただきたい、変えていただきたい。どうかここ足立区では西新井の皆さんには高橋真由美、私たち令和新選組から本当に気合いの入った人が立候補してくれました。高橋真由美にどうかあなたのお力を貸してください。よろしくお願いいたします。それでは高橋真由美本人から皆さんに訴えをさせていただきます。令和新選組、ここ足立区から立候補しております高橋真由美でございます。ありがとうございます。令和新選組公認候補となりました高橋真由美です。今代表がおっしゃった通り、高齢者そして子どもたち、私たちが救わなければならない対象いっぱいいるんです。政治家がそっぽを向いた、そんな人たちを私たちが救う、私たちのためにも自分たちのためにも救っていきたい。ぜひ令和新選組高橋真由美を足立区議会に押し上げてください。高橋真由美と書いてください。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。令和新選組から立候補、ここ足立区で高橋真由美と申します。そして今マイクを代わりましたのが、私令和新選組で代表を務めております山本太郎と申します。先ほど言いました、日本は30年不況が続く国、これは先進国でたった一つ、日本だけです。世界も一緒じゃないかなんて言えない、だって日本だけだから。30年賃金が下がり続ける国も日本だけ。よその国見てみて、先進国なんてスタバでバイトすれば1時間あたり2000円以上の賃金もらえますよ。日本だけ、これだけ。どうして経済不況が続くのか。政治が間抜けすぎるんですよ。逆に言えば全体的に底上げをしていくってことをやらずに、一部の人たちだけに金儲けをさせるような状態を、これは常態化させてしまっている。皆さんの中でこの10年間の間に毎年過去最高益、もしくは皆さんの中でここ10年毎年所得が上がり続けてます、そういう方どれぐらいいらっしゃいます？ほぼいらっしゃらない。日本は景気良くない、それはよく知ってる、だから私もそんなに賃金が上がらないんだろう、そう思っちゃってるでしょ。でも一方で大企業を含む資本家たちは過去最高益を毎年叩き続けてるんですよ。叩き出してる。10年間毎年過去最高益ですよ。つまりは何が言いたいか、富は偏っているってこと。この調整を行うのが政治の役割でしょ。でも政治はそこに本気にならない。大企業を儲けさせるためには彼らに対して大減税を行う、毎年です。消費税が上がるたびに彼らが減税される。消費税なんてあなたの社会保障とはほぼほぼ関係がない話なんですよ。国民を騙しながら、嘘吹きながら、そうやってあなたの老後心配ですよね、だから消費税が必要なんですと言われている。でも違う、実態は違う。消費税一つ立っても嘘でまみれた政治、これを変えるために私たちは旗揚げをした令和新選組です。一方で目の前のこの足立区をどうしていくのか。30年の不況にコロナがやってきて物価高、国は電気代の補助をするというが、6月からまた電気代が上がるという、これを OK しちゃったのが国なんです。じゃあ国が補助した分を上回る電気代を皆さんが払うことになるんですよ。ちょっと待って、この10年間右肩上がりに所得が上がってきたわけじゃないです。だって30年間賃金下がりっぱなしなんだから。その中でコロナまで来てさらなる物価高が襲っている時に、ここに対してしっかり補助していかなきゃダメなんですよ。例えば減税、消費税減税が一番話早い。それだけじゃない、季節ごとの現金給付したら皆さんが夏にはお金が入ってくる、じゃあ何をしようかとか、これにお金が使えるなとか算段つくじゃないですか。他にも社会保険料の減免、こういうことを今やっていかなきゃダメだけど国はしない。もちろんこれを私たちは強く求め、それを実行できるように自分たちの力を大きくしていこうと考えています。一方でそれを待てないって人たちもいるでしょ。足立区で できることがあるんですよ。足立区にはお金がないように見えてお金があるんです。どれぐらいの金額か、
財政調整基金、足立区の貯金、何があった時に崩せるお金っていうのが477個ぐらいありますか？500億ぐらいあるでしょ。それ全体やね。はい、ありがとうございます。基金っていうのを積み上げてるんですよ。いろんな基金があるんですけど、純粋に全体を見ると1700億ぐらいあるんだけど、純粋に崩せるっていうのはおそらく477億円は間違いなく崩せると思うんです。だったらこの電気代上昇していて多くの方々が苦しんでいる状況で、ね、私は一部でも足立区から補助をしていくっていうことをやらないと熱中症で人が死ぬ、思いません？毎年毎年この熱中症で1000人を超える方々がお亡くなりになっている。国は熱中症をしっかりと対策するっていうけど経済的な支援ないんですよ。人によってはクーラーはあるけれども電気代が高くてつけられない、そういう人たちが餌食になってしまうんですね。クーラー設置ってこともできていない人たちもいる。国は熱中症対策やるって言ってるけどそこには目を向けない。どっかね、民間の施設を開放させますわ、暑かったらそのお店とかそういう場所行ってください、公共の施設とか。まあ、ありがたいですよ、行けることは。でもそれ営業時間終わったら入れなくなるんです。熱中症の救急搬送一番時間帯で多いのは何時頃？夜なんですよ。それを考えるならばもちろん公共のスペースを夜遅くまで開けるようにするとか、24時間にしてそういった涼めない人たちを涼んでいただくということをすることも一つですけど、一番手っ取り早いのは電気代の補助、他にもクーラー設置できない家庭、そういうところに対して設置をしていくってことを検討しなきゃいけないんですね、国が。でもそれさえもしない。もうこれだけで分かりますよ。夏はもう目の前に来てる。今日暑かったでしょ、もっと暑くなりますよ。それを考えたらこの電気代高騰を国が許した、そこに対しての補助は上乗せはない。この状況を改善していくためには足立区が足立区区民の皆さんを支える以外ないんですね。心配しないで、足立区にはお金がある、それを上乗せするぐらいのお金はある。だとするならばそういったことにも一部切り崩していく、そういうことをやっていくべきじゃないでしょうか。令和新選組代表山本太郎と申します。私の横に立っているのが足立から、ここ足立から令和新選組で立候補している高橋真由美と申します。どうかその先頭に高橋真由美に立たせていただけないでしょうか。皆さんに高橋真由美から一言挨拶させていただきます。こんにちは、令和新選組公認候補高橋真由美です。ぜひ投票用紙には高橋真由美と書いてください。必ずあなたの声になります、あなたの選手になります。ぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございます。高橋真由美、令和新選組からここ足立区で立候補しているものだという紹介をさせていただきました。マイク握ったらおとなしそうに見えるでしょ。はっきり言いますよ、ややこしい人なんです。はっきり言います、ややこしい人です。はい、党内に対してもややこしいです。あっちにもね、台東区で立候補した人で議員になった人がいるんですけど、あっちもややこしい人なんです。ややこしい人とややこしい人、そしてややこしい人、ややこしい人が集まったのが令和新選組なんですね。どうしてややこしい人たちが必要か、話は簡単なんです。議会の中、国会のみならず全国地方の議会の中もこれ体制抑散化、逆に言ったら力を持っている自民党であったりとか力のある市長にこれすり寄ってね、皆さんに本当に必要なことっていうのを諦めてしまっているような傾向があるんですよ。これじゃ意味ないでしょ。皆さんの代表として議会に行ってるのに本当に必要なことを形にするためにとことんやらない、これだったら皆さんの税金で食わしてる価値がないんですよ。何が必要か、たった一人であったとしても皆さんに必要だと思うことは徹底的にやる、求めていく、そしてそれを動く、そして今困ってる人、困りそうな人、さまざまな人たちの声を聞いてそれを議会に届け形にしようとする、ある意味で執念のようなものがなければダメなんですよ。この高橋真由美は自分の人生を生きるとともにその傍らで子ども食堂であったりさまざまなことに関わってきた。だからもう足立区議会に行ってやらなきゃいけないこと、言わなきゃいけないこといっぱいあるんです。どうか託していただきたい。令和新選組とは一般的に議会とはこういうもんだよとか、ある意味でそういう仕草、永田町仕草、足立区議会仕草、そういったものは通用しません。あ、そう、与野党でそうやってこそこそやってるわけですかってことを
可視化する、表に出す、そして皆さんと一緒に変えていくということをやっていくっていう、ある意味で空気が読めない、そういう人を今国会そして地方の議会に皆さんに送り込んでいただきたい。令和新選組代表山本太郎、西新井駅前でお邪魔をいたしております。お仕事ご苦労様でした。学校お疲れ様でした。これから2つ目3つ目の仕事に向かわれる方もいらっしゃるかもしれません。どうして2つ3つ仕事しないと生きていけないんですか。おかしいでしょ。人間一人当たり働かせることができるような賃金がどんどん安くなってんですよ。一人一人の賃金を安くするために導入されたものは何かって言ったら非正規労働です。不安定、いつでも首切れる、安い賃金で働かせられる、そういう立場で働いてたら1年後の自分なんて想像できません。そういう人たちが労働者の4割を占めるような状況になったら当然国自体これ弱っていくんです。どうしてか。一人一人使えるお金が減るから、所得は減っていくわけだから使えるお金が減りますよね。あなたがもしもこの西新井駅前で、焼き芋を売ってる方から焼き芋を買います。非常に美味しい焼き芋ですから、お腹空いてる方、ご興味ある方はこの後買っていただきたいんですね。そちらにもワッフルが売ってます。非常に美味しいワッフルですから、ご興味ある方は買っていただきたい、美味しいと思います。でね、焼き芋を買いましたと言ったらあなたが払ったお金はどこに行きますかって言ったら、ここにお店を出されているご主人の収入になるばかりでなく、焼き芋の芋を作っているそんな農家の方々にもお金が配られることになります。あなたが払ったお金が波及していく、広がっていく。ワッフル屋さんもそう、牛乳を仕入れます、小麦を仕入れます。その人の給料だけじゃなくて、あなたが払ったお金が社会に広がっていくんです。つまりあなたが昨日より今日、去年より今年の方がお金が使えるという状況にならなければ、社会にお金が回っていかないんです。社会にお金が回っていけば当然需要も増えていきます。当然ですよね。もっとあんなもの欲しい、こんなもの欲しいっていうニーズも増えていく。でもこの国では残念ながら30年間それが落ち込み続けてるんです。先進国で唯一ですよ。国の政治の失敗を、当然それを取り戻すのが国の政治の場けれども、今非常に一強多弱と言われる中で、これを権力を奪い返すという状況が難しい状況ではあります。でも私たちはそれをやるつもりです。一方で国が動かない状況の中でも、足立区の皆さんは足立区の力を使って自分の大切な人を守れます。それが地方の政治なんです。足立区議会でどうかそれを形にするためにも、一番うるさい人、今回の足立区議会の立候補者の中でおそらく一番うるさい人です。重要ですよこれ。ぜひ送り込んでいただきたい。すいませんね、何回もうるさい人うるさい人って言って、うるさい人たちの集まりが令和新選組なので、どうか送り込んでいただきたい。高橋真由美、高橋真由美でございます。例えばですけれど、今477億崩せるお金が足立区にはあるよと言いました。ここの使い道の一つとして、私が今先ほど言ったのが、今電気代上がってるでしょ、こっからさらに上がるんですよ。だって経産省が値上げを認可しちゃった、許しちゃった。もちろん国からは皆さんに補助が出てますよ、補助が出されていくんですけれども、その補助額を上回る値上げになるんですよ。だとしたらこれ国からの補助もっと増やさなきゃダメじゃないですか。でも増やす気はないんです。だからこそ足立区の出番、電気代ちょっと調整できるだけのお金をやっぱり必要なところに届ける必要がある。じゃなきゃ夏は地獄です。熱中症だったり、様々な影響が出てくる。その先頭に立たせていただきたいと言いましたが、他にもあります。例えば建設業営まれている方いらっしゃいますよね。そこで働いている方々もいらっしゃる。例えばここ足立区で行われる公共事業、足立区が発注する公共事業、そこに対して働く人々に対して、足立区自身が働く人々の時給を上げることできるんですよ。当然ですね、公的な価格を引き上げるってことができるわけだから、そういう形で働く人々の賃金を上げていくってこともここ足立区で可能になっていきます。何が言いたいか、国が頼りない、やらない、そういう状況の時にあなたの地元、足元でぜひ政治を動かしていただきたい。政治を動かすためには空気の読めない、そしてあなたのために必ずやると覚悟を決めた人間しかできません。山本太郎の横に立っている高橋真由美、
令和新選組の高橋真由美にどうかあなたのお力を貸してください。よろしくお願いします。ありがとうございます。最後に高橋さんからもう一言お願いします。覚悟を決めてやってきます。どうぞ高橋真由美と書いてください。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。覚悟を決めてやってきますって言いますけど、もう覚悟決まってますからねありがとうございます。ぜひですね、もしもあなたにお困りことがあったり、自分の知り合いにこういう人がいるんだというようなですね、さまざまな情報があったら、ぜひ高橋真由美に声掛けをいただきたいんです。あなたからいただいたさまざまな問題定義といいますか、いろんなテーマに関して高橋真由美が取り込める幅を、取り組んでいける幅を広げさせていただきたい。もちろん投げっぱなしではなくて、一緒にやっていこうと、一緒に足立区から日本を変えていこうじゃないか、そういう動きを皆さんと一緒に高島由美を中心にここ足立区で取り組んでいけたらと、そのように思っております。どうか力を貸していただきたい。令和新選組から立候補、高橋真由美でございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。この後の段取りを確認しておりました。もしもですね、皆さんの中で、高橋真由美と山本太郎の間に挟まって記念写真撮っていただける方いらっしゃいましたら、ぜひ撮っていってください。私たちと写真撮っても何の得もありませんよ、先に言っておきます。じゃあ何のために撮らせるんだってことですけれども、ぜひですね、今日という日の思い出に撮って帰っていただきたい。もしも皆さんの中で、ネットとか使っている方いらっしゃったら、そのネットに上げていただくなどご自由にやっていただきたいと思います。で、その時に一言添えていただきたいんです。一番嬉しいのは、足立区から高島由美立候補だって応援したいとか、そういう言葉嬉しいですよ。でもそんな言葉はつけられないと、逆に言ったら批判的なことしか言えないわ、そういう方でも歓迎します。飛んでってください。狙いは何か、狙いは政治に対してみんなが物を言えるようにならなきゃダメなんですね。今の社会は政治に関することを人との間であんまり喋りづらいっていう空気ありますよね。そういうものを壊していただきたい。高橋真由美応援コメントに限りません。山本太郎いい加減にしろよ、そういうことでも結構です。あなたの好きなように政治に関することを何かしら発信する第一歩として、私たちと一緒に写真を撮ったものを使っていただければ幸いです。この後、令和新選組代表山本太郎と、そして足立区から令和新選組の旗を掲げて立候補してくれている高橋真由美の間に挟まって、もうどの方でも結構です、冷やかしで結構です、写真を撮って帰っていただければと思います。西新井駅前で演説をさせていただきました、令和新選組代表山本太郎と足立区の候補者高橋真由美でマイクを握っておりますが、この後ご希望される方どなたでも結構です、冷やかしで写真を撮ってくださいというお願いをしております。じゃあどこで撮るんですかってことですけれども、あちらに、両手を上げている男性がいらっしゃいます。別にですね、脇汗をかきすぎたので、乾かしている男性ではございません。すいません。あちらの方に立っていただいた方から順番に写真を撮りますよということでございます。もしですね、冷やかしで結構です、すいません、後ろ通ってる人いるので気をつけてください。すいません、スタッフの方呼び込むのはいいんですけど、周辺を見てください。すいません。道を開けるような形で申し訳ございません。まだあちらで手を挙げています。脇汗をかかしてるわけでございません。あちらで写真を撮りますよという合図でございます。冷やかしで撮って帰ってください。よろしくお願いいたします。どうか、空気を読まない、そんな人を一人でも機械の中に入れるだけでも政治は変わっていきます。お力を貸していただきたい。ここ足立区からは高橋真由美にあなたのお力を貸してください。それでは令和新選組代表山本太郎と高橋真由美の間に挟まって写真を撮っていただくということをあの場でやっていきたいと思います。並んでる暇なんてない、そんな方は勝手に写真を撮ってください。そしてご自由にお使いください。ほぼ肖像権ございませんのでよろしくお願いいたします。それでは令和新選組から足立区で立候補、高橋真由美でございました。ありがとうございました。